皆さんこんにちは、竹林です。今日も YouTube 動画ご覧くださりありがとうございます。さて、私は近所の公園に来ております。かなり寒くなってきて雪も降り始めました。11月は結構暖かかったのですけども、12月になって一気に寒くなりました。人間はこの急激な変化というものに対しましてものすごく反応いたします。三焦点と言いますのは基準のポイントからの変化に対しまして我々は絶対値よりも大きく感じるというお話をいたします。例えば年収500万円の人の喜びというものはこれだけでは測定できません。去年が520万円だった場合と去年が480万円だった場合では喜びというものが大きく違います。20万円増えた時の喜びを1とします。20万円減った時の悲しみというのは 2.5 倍にもなります。この変化量というものによって人間の心理というのは大きく左右されます。いろんな研究から私たち日本人は現状維持バイアスが強いということが示唆されております。確かに変わらなければいけないことというのはたくさんありますけれども、変化というものを感じると相手は反発したくなります。あまり変化を前面に出さずに少しずつにした方が着実に変わっていけるかもしれないですね。今日の話はここまでにいたします。今日も最後まで聞いてくださり本当にありがとうございました。